令和2年2月11日富士通スタジアム川崎にて2019JPFF 東日本交流戦立川ファルコンズ対仙台ブラックボルツの一戦が行われます。試合開始10時30分キックオフ予定です。ただいまから試合開始前のコイントスを行います。 手前側ホームスタンド側カラーブラックのユニフォームが立川ファルコンズ、奥側バックスタンド側ホワイトのユニフォームが仙台ブラックボルツです。立川ファルコンズは JPFF 東日本所属、仙台ブラックボルツは東北社会人リーグ所属です。仙台ブラックボルツは、北海道東北の、優勝決定戦絆ボールに勝利してこの交流戦に進んでまいりました。手前側立川ファルコンズは、オーシャンボールトーナメント東日本決勝まで進出しましたが浦和浦和ズに敗戦しまして交流戦に進出となりました。立川ファルコンズ嬉しい。仙台キックオフ、立川リターンで試合が始まります。レシーブを選択しました。よって白のユニフォームの仙台ブラックボルツのキックで本日の第1試合、試合が開始されます。中央へのランプレー、しかしこれは仙台アジャスト、タックル73番松のランプレーでした。キュービーサーク、クォーターバック10番パスを投じようとしましたがプレッシャーからキュービーサーク大きくロス、プレーを選択します。ギャンブル2ヤード獲得しないと攻守交代です。クイックパンツ、プレーに見せかけたパントです。このパントをコントロールよく立川陣4ヤード切りでボールです。インターセプト、タッチダウン。クォーターバック13番右スピードスプリントアウトからパス、しかしこのパスを取ったら仙台13番そのままリターンし相手エンドゾーンに飛び込みタッチダウン。仙台6点獲得。立川ファースダウン、パス成功。中央へのランプレー、キャリア30番、パス成功、ファースダウン。パス成功しました。パス成功しました。ファースダウン。98番プレーアクションからワイドレシーバー98番にパスを通しファーストダウン獲得。ギャンブル成功。タッチダウン。クォーターバック90番プレーアクションから左方向へのブーツレック、そこから何度見せかけてパス、ターゲット42番、これをエンドゾーンでキャッチ、タッチダウン。立川6点獲得。オンサイドキック、立川はここで奇襲オンサイドキック、短いキックを蹴り自らボールを確保するキックに出ました。これを見事成功させ立川の攻撃となります。オンサイドキック、パス成功、ファースダウン。パス成功し、パス成功、ファースダウン。27番のクォーターバック11番ワイドレシーバー27番にパス、
立川ファッサーランニングバック21番スプリントドローから中央突破、立川ファルコンズ。キック成功、立川ファルコンズフィールドボール成功で立川3点獲得。キッカーは85番の芹沢でした。立川ファルコンズ10点、仙台ブラックボックス7点。ナイスラン、ファーストラン、立川ファルコンズ。キュービーサーク、クォーターバック11番パスを投じようとしましたが、これを仙台73番がキュービーサーク、さらにロス。仙台ファーストラン、ナリロック84番。パス成功です。ランニーバック、失礼、フレアパスをキャッチアンドラン。中央への大プレー、キャリア84番、しかしこれは立川アジャストシーノーゲイン。4回目の攻撃失敗ですので、攻守交代、ターンオーバー。クォーターバック11番プレッシャーかいくぐりながらパスを投じようとしましたが、これを仙台1番がキュービーサック。パス成功、ロンゲイファースター。クォーターバック5番、ロッパーからロンパス、ターゲット83番。スナップミス、セーフティーです。このスナップエンドゾーンを越えて外に出ました。したがってこれは自殺戦、セーフティー。立川2点を失います。パスを転びましたがスナップミス、そのスナップ。立川ファルコンズ10点、仙台ブラックボックス9点。エンドゾーンを越えてしまいました。パス成功、ただいまのパス成功によりまして、クォーターバック5番ロングパス、このパスを31番競り合いながらキャッチ、大きく前進、ファーストダウン。仙台フォースダウン3、フィールドゴールチョイス、キッカー25番、キック成功、3点獲得。仙台ブラックボールツ12点、立川ファルコンズ10点、逆転です。ナイスラン、ファースター、パス成功、ファースター。クォーターバック12番、ワイドレシーバー18番にパスを落とし、ファースター獲得です。タッチダウン、タッチダウンです。2ポイント成功、クォーターバック11番、プレイアクションから左方向へのブーツレック、そのままエンドゾーンに入り2点獲得。立川ファルコンズ18点、仙台ブラックボックス12点。インターセプト、クォーターバック5番、パスを投じましたが、このパスを取ったのは立川。そしてターンオーバーは成立しております。したがって仙台の攻撃と変わります。
ちかファッサー、パス成功、ファッサー、ファッサー、21番のランニング、立川ファルコンズ、ファッサー、クォーターバック、クォーターバック11番ハンドオフ上から見るだけ、立川ファッサー獲得です。ただいまの攻撃で、インターセプト、ターンオーバー、インターセプト、パスインターセプト、クォーターバック5番左に流れ流れパス、しかしこのパスをパスは立川14番攻守交代、ターンオーバー、2ラウン、時計を回します。ここで試合時間がなくなりました。試合終了です。試合終了となりまして、立川ファルコンズ18点、仙台ブラックボルツ12点、立川ファルコンズの勝利です。表彰式を行います。第26回東日本交流戦優勝は立川ファルコンズです。立川ファルコンズには日本プライベートフットボール協会会長青沼修司より盾が贈呈されます。おめでとうございました。それでは個人賞を授与いたします。なお個人賞には国協産企業様より副賞がございます。江崎グリコ株式会社様、ファインテン株式会社様、シダックス中伊豆ワイナリーヒルズ株式会社様より国協産いただいております。まずはじめにベストオフェンス賞です。ベストオフェンス賞は立川ファルコンズ27番吉野太郎選手です。日本プライベートフットボール協会日野正幸会長より盾が贈呈されます。続きましてベストディフェンス賞です。ベストディフェンス賞は仙台ブラックボルツ13番小林亮選手です。株式会社キュービークラブ奥田優様より贈呈されます。
続きまして関東賞です。関東賞は仙台ブラックウォルツ5番小林海地選手です。プレゼンターは東北社会人連盟手塚健理事長です。そして個人賞最後は MVP です。 MVP は立川ハルコンズ21番松戸正幸選手です。プレゼンターは日本プライベートフットボール協会青沼修司会長です。以上で表彰式を終了いたします。